さんです。よろしくお願いします。今回の CM はですね、エアコンを中心に親子の見えないエールを描いた CM なんですが、自分の大切な人にさりげなく大きな無償の愛を届けるという、そういう演出でした。それがとても素敵だなって思いました。カット。いいと思います。ありがとうございます。彼らがね、話ができたらなんて言うかなっていつも想像していますけれど、日々細やかに見てあげること、それが本当に愛情なので、いつもちゃんと目を見てよく話しかけますね、私は。はい、三時相馬さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。お願いします。ここまで育ててくれた親に感謝というか、なんかそういう感謝の気持ちをちゃんと伝えなきゃなっていうのはあるんですけど、やっぱり面と向かってっていうのは恥ずかしいし、さりげないエールを送るにはどうしたらいいのかなっていう、ちょっと。いや、高校3年生は多分人生の中でもトムナイーブな時期だと思うんですよ、はい、なんかそんな少年が親にちゃんと感謝を伝えることができたら、それすごいことだなってだからもうその気持ちだけちゃんと持ってれば、はい、あとは健康でいたらいいんじゃない日常から得るエールってありますか？学校も行ってるし、部活もバスケ部に入ってて、お仕事もしてっていう、やっぱ結構難しくて悩むことも多くて、それを見た友達がなんかできるだけでいいんだよって言ってくれたことがあって、そばにいてくれるっていうことはね、はい、多分一番のエールですよね。そうですね、なんか一緒に頑張ろうとかも多分そういう意味で、やっぱ隣にいるからっていう意味だと思うんですけど、さりげなエールをいただきました。エアコンのクリアを通して、暑い夏寒い冬も皆さんが健康で過ごせますように。話しかけんなってかと言いたい気持ちをぐっとこらえて、そっとエアコン入れておきました。何？このエールに気づくには10年早いか。エアーというエールを送るノクリア。話しかけんなってかと言いたい気持ちをぐっとこらえて、そっとエアコン入れておきました。外で気を張る君が、うちではくつろげるように。エアーというエールを送る。何？このエールに気づくには10年早いか。ノクリア。